じゃん。あんなんがさ、そこやってどこでもいいから。ごめんなさい。どこ一応行きに乗ってことで考えたら自分が一番得意なところやったらいいと思うんだよ。お父さん崩れるけどさ、ある程度ざっくりは決めとかないとさ。お父さん。これやるんだったら。ピボ。やだ。ピボは会いたくない。やばいぞこれ。でもいつもピボの位置行くじゃん。そういるね。行くじゃん。進んでいくじゃん。別にだったら基本的に、あ、でも割とだって前張ってショートしない、まあまあまあ、あ、でも基本的にやりたくないさ、うん、基本的に受けれないから、うん、足元ないし、うん、基本的には行かない方がいいよ。どこ？ピクソ？あら？か、なんかいいね。ピボでも一番やりたくない、やりたくないんだったらやらない。じゃあ俺がピボやる。アーチ的にどこが一番いい？あらでしょ？俺どこでもいいよ。いや、どこでもいいなしでやろうって感じ。どこやっても一緒だもん。なんかどこがやりやすいっていうのはね、もうないんだ。そうなんだけど、結局チームとしてやるってことはさ、そういうことじゃん、うん、だったらさ、その最大限に生かしたいじゃん、力をさ、うんうん、って考えたらさ、それはさ、逆にさ、その、まあ、ある程度ざっくりはさ、それは当然全員がさ、そのポジションにさ、2人ずつさ、各ポジションにいるとかじゃないしさ、うん、いやいや、決めとくべきだと思うんだけど、その誰がどこに向いてるとかっていうのは、まあ、ない。でもその場合自分がどこやりたいかです。それでさ、まあ一応さ、自分がさ、だってね、やりたいはいいんだけど、やりたいとかそこは、うん、とりあえずやりたいです。まあ、たとえ被るけど妥協せないけどもあるけどさ、その、やってて誰がどこにいた方がいいとかっていうのってあるじゃん。周りがいて、そうそうそう。で、それが一番ベストな形だと思うんだよね。誰を基準に行かさない？ん？誰がそこ、俺がさ、年だからピボがいいと思うかもしれないし、うん、みんながそうじゃないですかもさ、うん、今8番の人、入るよ、うん、剣とか対照的じゃない？剣とかさ、うん、どうがいいと思う？みんな違うと思うんだよ、考え方が。自分がさ、俺がやってる剣がピボがいいとかさ、うん、剣がアーラがいいとかさ、ねえ、いろいろあるじゃん。とか堀さんとかもそうじゃん。堀さんとかどこ置きたい？俺絶対下は嫌なわけ。ピクソ？ピクソ？ピクソはダメだ。俺は嫌だ。自分が一緒にやるんだったら絶対前に行かしたいタイプ、堀さんとかは。とかやっぱさ、こういうのあるじゃん。結局何が正解とかないけどさ、うん、堀さんはどこやりたいとか、自分がさ、実は行きそうが得意ですとか言うかもしれないしさ、うん、あー、ごめん、ワンジー、結局、なるのが一番ダメだと思うんだよ、まあ、現状で。結局、成長がないんですよ、ここじゃね。なんか、やっぱある程度さ、決め事を決めてさ、あ、何でもいいんだけど、あ、ごめんなさい、こうなった時はこうとかさ、何一つ決まりってないじゃん。こいつが何するか分かんないけどない。やってる中でさ、なんか感覚としてはあるけどさ、難しいね。いいシュート。釧路って書いてる。釧路。書いてる。うん。なのかも。ああ、なさい。狭くてワンツー難しいんだよ。難しいね。それこそスペースっていうのが難しいところね。だから。レイブシュートが一番入んだよ。うん。どうぞ。すごい裏の線。ごつい。ラスト1分。ここまで。
お、森さんやっぱシュートうまいよね。練習してるだけあるな。道超雑だ。少しあと1点、あと1点。モルモルモル。クリアしようぜ。集中集中。シュート打たせないようにしよう。皆さん、一人一人一人。今ボールちゃんと打たないからダメだ。ボールちゃんと置かなかったらダメだ。退場。退場。堀口退場。ラストワンプレイ。ニヤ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 してる。雑。雑だよ堀さん。あ、来たか来たか。あ、ナイディ。いいディフェンス。おー、いいディフェンス。おー、やばい。堀口スペシャル出るか。堀ー。